20万1797、日、559、朝芸プラス、朝芸プラス、朝芸プラス、9月3日放送の、サンデージャポン、TBSK に出演した壇蜜左隣に座る初登場の16歳で、第2のニコルーン、と呼ばれているなにわほのかが、金髪にレインボーカラーの T シャツといった若さを主張するかのようなコーディネートだったのに対し、壇蜜はベージュのノースリーブワンピースに黒髪という落ち着いたコーディネートで大人の魅力を漂わせていた。さらにこの日は、チラチラと見え隠れしたあの白いものが壇蜜に、やつれたつやめき、を感じさせたとネットで話題になっている。壇蜜の向かって左側の髪に白髪一本が見えていたんです。髪を耳にかけ直す癖がある壇蜜ですが、その度にチラチラと白髪が動き、染めたりパーマをかけたりしていない黒髪ストレートとのコントラストに大人のツヤっぽさを感じました。壇蜜は14年7月期放送の主演ドラマ、アラサーちゃん無修正、テレビ東京系の記者会見の席で、アラサーになって変わったことは、増える白髪と二通る、二日連続徹夜、うわきついですね、と悩みを明かし、それまでの別世界の綺麗なお姉さんといったイメージから親近感を抱かれるようになってファン層を広げました。今回は言葉でなく視覚で白髪の存在を教えてくれたので、ますます親近感を抱かれるのと同時に、暇が見えたことで劣情を覚える男性も多いのでは、テレビ誌ライター、白髪一本まで魅力的に見せて、